FBC テレビジョンの番組をご覧いただきありがとうございました。これで FBC テレビジョンの番組は全部終了いたしました。どちら様ももう一度火の元、戸締まり、ガスの元栓などお確かめの上お休みください。JOPR-TV FBC テレビジョンです。